一個その話の流れで聞きたい質問したいなと思ったのが、研ぐと磨くがまた磨くの世界があるっていう話を以前されてたと思うんですけど、例えば研ぐ天然砥石と磨くためだけに使う天然砥石っていうのも藤原さん種類選択肢としてあったりするんですか？そのご自身の仕事の中で。それは砥石としてやるのか粉末としてやるのかは分からないですけど、基本的にその磨きという話になるとやっぱり粉っていうのが前提、ただ天然の場合はちっちゃいく割った薄い天然砥石で、それが研ぐのと磨くのが結構、近いような使い方にはなるんだけど、そういうアプローチをするかな。だからその鏡面にするんだったら粉を使うっていう。要はなんかこう味を変えるときに、同じ刃先であっても特にこう和包丁だったりとか柳刃みたいにこう、撫でるような動作をする場合に、その鏡面の場合とそうじゃない場合でやっぱりこう変化があるっていうお話されてたと思うんですけど、その場合に例えば分かんないですけど腎臓で、もちろん番手にもよると思うんですけど、腎臓で曇らせる同じぐらいの仕上げで、例えば腎臓で泥をたくさん出して軽く曇らせた場合と、その天然でそれが切り刃をやった場合にどう違うのかとか、あとは刃先を作る専用の砥石で、磨けるのかどうかっていうか、またそこは変わってくるのかっていうのもすごい気になります。基本的にやっぱりなぜか腎臓の場合その泥をたくさん出して研いだのと、天然でそうやって、拭ったりとかいろいろしたものとやっぱ同じにならないんだよね。そうで泥がたくさんあったら確かにその炭化物残しでマトリックスの素地の部分だけを研ぐっていうことができてもおかしくはないはずなんだけど、なんかね逆にちょっと凹凸がつきすぎるのかもしれない。なんか鉄臭かったりとか金属臭がちょっと出やすい傾向。天然砥石がこう自然にそのマトリックスだけが削れて、その炭化物の粒子単位での凹凸なのに対して腎臓は削れすぎちゃってて、そのより深くてな可能性がある。ただこれもねその一概に言えないところがあって、柔らかい天然でやるとやっぱり腎臓に近づいていく。すごいちょっとその鉄臭さが出てくるとか、そういうことが起こりやすいのは事実で、だからそこら辺の切り刃を磨くにしろ研ぐにしろのその作り上げ方っていうのはやっぱりもうその切って食べてどうなのかがもう最終答えになってくるかなと思うね。だからその柔らかい砥石で研いだ方がきれいにまずできると。でもそのまま切って食べた時にはちょっとなんか鉄臭いなとか独特な香りが強いなと思ったら、ちっちゃく割った天然砥石でちょっと軽くその大きく凹凸があるところの出っ張ってるところだけをちょっとさらっとさらうように拭ってあげるとちょっとおとなしくなったりもする。だからそこら辺はもうアレンジだよね。だからそこが難しくて、結局天然砥石も一個一個違うし硬さも違うし、でその切った時の好みも違ってくるっていうところで、どれだけ引き出しを持ってうまくその自分のゴールに合わせていくかっていうと、砥石だけなんですかって言われたらそうやって磨くとかっていうのもやっぱり技術としては非常に必要な、ことにはなってくるんだけども、正直なところその研ぐのができてない上でいきなり磨きってもうパンクだよね。同じぐらいマニアックに深いから。なんかその今の話して思ったさっきの天然砥石と腎臓砥石の話で曇る曇らないがあったじゃないですか。逆に磨きだけやっちゃってるとも言えるのかなっていう気がします。その天然砥石で満足するの傷が見えないごまかしてるっていうのは、ある意味その切り刃をきれいに研ぎたいっていうのが先行してるじゃないですか。ある意味切り刃をきれいに磨いて均一になってるように見えればそれが満足につながるっていうことなので、その極論なんか刃先の状態はちょっとすっ飛ばしてるというか、その型番においては、結構切り刃が均一に研げてるように見えれば上手に研げてるっていうイコールになってる方々も多いと思うので、そういう意味ではその切り刃をいかにきれいに、磨くというか曇らせるかがその上手に研げたかどうかの目安になってしまってるので、極論だけどね、とりあえず包丁においては糸刃と、裏刃
裏押しをしたところだよねっていう、この2つがとりあえず完璧に研ぎ上げていれば味としては比較的思った味が出しやすい。ただ切り刃に関してはさっきの話、天然で仕上げるのか腎臓で仕上げるのかによってもちょっとやっぱり食材によって味の差は出てくるんだけども、極論その磨きという形で逃げることはできなくはないんだよね。だからそのどこまでその切り刃をものすごい重要視するんですかって言われた時に、どうだろうね、その、食材の味を変えてる度合いでいうと、糸場裏場のチームと切り刃チームに分けた時、味の変化率でいうとどうだろう、8-2ぐらいかな。糸場裏場の方が8割ぐらい味を作ってる気がするから。この先端の形状ですよね。その磨きよりかはそんな感覚の方が強いかなっていう気がするかな。でもそれがなんか感覚的に今の、結論というか傾向であるのであれば、なおさらその天然砥石で、もちろんその美味しく切りたいとかそういう結果にたどり着きたいという人に関しては、そのさっきの中戸から天然で使ってるというのはちょっと危ないかもしれないですね。その当たってるか当たってないかわからないところ、刃先も整ってない可能性も。結局その切り刃をなぜそこまでちゃんと研ぐんですかって言ったら、答えは糸刃がちゃんとつけれるかとか、裏押しがちゃんとできるかっていう、そこのために切り刃とか全体的にやっぱり精度を出すっていうのが目的で、そこがなんかちょっと違う目的になってしまう。そうだね。綺麗に研ぐのが目的で、綺麗に研ぐんであれば、要はそのごまかして研げば別に綺麗にはなるんですけど、ごまかされてる分、なんかこことここだけ研げてて、ここ研げてないみたいなのが分かんなくなるんで、そうするとその結果にはどれだけやってもつながりにくいのかなと思う。それが結果目指してるっていう方はやっぱりそのさっきの腎臓じゃないですけど、やっぱそこでちゃんとそれと向き合ってしっかりと当たるのをちゃんと確認するっていうのが大事なのかなと思いました。そうね。だからやっぱりね、その切り刃を研いだらすぐに糸刃が同じ厚みで小さくなるとか、そういう状態にやっぱり研ぎ込めてるっていうのが最高にいい状態かなとやっぱり思うし、僕らも年間契約やってて、やっぱり基本糸刃と裏刃を、裏押しして研ぐっていうのが基本スタイル。ただそれをやり続けていくと当然糸刃が大きくなってきて小ばかしていく、ちょっと二段刃が大きくなってくるから、それをやっぱり定期的に、3ヶ月とか半年とか、ちょっと包丁の使い方によっても違うんだけども、それぐらいに1回切り刃を削って糸刃を小さくするっていうのを繰り返していく。だから切り刃の役割っていうのはどちらかっていうとやっぱり糸刃を操作しやすいようにやっぱりしてるっていうのが一番の目的で、極論さっきのその磨きとか、そういうそっちで切り刃をきれいに抜けがいい状態を作れてしまえば、で味の話だけで言うとそれで十分かなと思うね。美しさとか別の世界観になってくるとね、またね、そのトイレ美しさを出すっていうちょっとまた特殊な世界な気もするから、そことねちょっと分けて考えた方がいいかもしれないなと思うね。そう僕の年間契約の仕事のやり方っていうのを見ると、多くの料理人さんたち驚く。切り刃研がないんですかとか。本当になんかそれを理解した後だと、いかに多くの方がもう必死に毎回研ぐために切り刃を研いで、逆に切り刃研ぐんだけど刃先当たってないっていうことがほとんどなんですよ。切り刃をなんか削って研げたように感じてるけど、結局どっかのタイミングで絶対みんなやるのが、なかなか切り刃研いだのに切れ味良くなってないなっつって立てちゃう人とかいると思うんですけど、一回それやった後にその後もまた切り刃から始めてはいるんですけど、結局その段が消しきれてないんで、毎回必死になんか切り刃だけやって、で結局最後立ててやるからどんどん段がでかくなってるっていうのも結構よく見たり。そうね。その糸刃と切り刃をどういうタイミングで研ぐのかっていうコントロールができてれば今の研ぎ方でも全然悪くはないんだけど、結局やっぱり何をやらなきゃいけないのかっていう理解ができてない上で切り刃ばっかり研いでるっていうのは下手するとかけやすくなってしまったりとか、その糸刃も超えて全部ねもうベタ研ぎをしすぎたために刃先がもうアルミ箔状になってボロボロになっちゃうとか、めちゃめちゃ切り刃が広がってる方とかもいらっしゃいますね。
そうだからやっぱりその切り刃の意味っていうのが何なのか、どういうタイミングで研ぐべきなのかっていう理解はとても大事かなと思うけどね、むやみやたらと研ぐべきとこではない。ただ新品の包丁がやっぱりいい形をしてないと、切り刃を研いで一回直さなきゃいけないのは事実だから、ね、そこにやっぱり何十時間っていう時間がかかったりするっていうのも、で僕ら業務ではやっぱりそういうのは日常茶飯事というか、それぐらいの時間かけて一本包丁を作ってるから、やっぱりそういうすごい手間はかかるっていうのは事実で、だから切り刃ばっかり研いでるっていう感覚になっても仕方がないのかもしれないんだけども、出来上がってしまった包丁に関しては基本刃をつけるって言ったら、糸刃と裏を研ぐっていうのをやってもらえれば別に刃はつくわけで、そこの原理をちゃんと理解してれば、やっぱ極力研がずにその結果を得るっていうのがベストだと思うんです。なるべく時間をかけずにそれがその結果に行くことができれば、業務的に考えたらそれが一番いいんで、いかに無駄なことをなくして、効率よく形を作った上で、そうだからちょっとやっぱりその美しさを求めるのは素晴らしくいいことでもあるんだけども、僕らが求めてる美しさって形の美しさであって、見た目の美しさっていうのは極論だけども、お客様がカウンター越しに包丁を見た時に清潔感がある美しさを保てれば十二分だと思ってるんでね、そこがもうなんか端から端まで超綺麗な鏡面である必要があるのかって言われると、鏡面にはちゃんとなってて錆も浮いてません。でもその切ったらめちゃくちゃ切れますの方が僕はすごい意味があると思ってて、そうだからそう考えると、その切り刃をそのものすごくなんか丁寧に綺麗に美しくっていうのもすごい時間をかけてやる意味があるのかっていうと、さっきのその料理人さんとかがメインのお客様になってくるから、そこのその業務のことであり現場のことを考えると、そこまでする必要はないかな、そこを超えてね超美しくっていうのはもちろんね趣味でやってる方々は楽しんでいただければと思うんだけども、だからいかにね、効率よく、いかにね、早く自分の目的の味が作れる包丁に戻せるかっていうのが、研ぎの一番大事なポイントかなと思うね。その中で腎臓を選ぶのか天然を選ぶのか、たださっきの話、天然を選んだ時のデメリットもあれば、ね、その誤解であったりとかいろんなその渦巻いているものがあって、それのせいでなんか思ったのと違うってなってると、ちょっと問題かなとは思うんだけども、そうやっぱり腎臓にいいところもあれば天然にいいところもたくさんあるから、だからこそ僕らは両方すごく一生懸命やってるっていうのも、そういう理由があって、どっちがいい悪いでは全くなく、何を目指すかにもちろんよりますよ。だから決して今の話は中野とか荒戸の天然のを否定してるわけではなくて、こういう明確な目的、じゃあ美味しく切りたいとか、その目的の切れ味っていうのに到達するための手段としてはこういうデメリットがあるけれど、その趣味であったりとかその楽しむっていう面では別にメリットもあるし、たまにやっぱり年に 1,2 回はやっぱり天然の中と持ってきて研ぐも好きだから、そうでもそれは業務とは別でやっぱり楽しむっていうところでやってるからね、久しぶりに嗅いだこの匂いとかね、そう青戸の匂いするみたいな、そういうのも一つの楽しみ方だったりもするから、それが分かった上で楽しむっていうのはすごくいいと思うんですけど、目的があるのにもかかわらずそこがごっちゃになっちゃってると、そこになんか行きづらくなっちゃう。そうすごい遠回りを単純にしてしまってるから、もうちょっとこうやったらもうちょっと効率よくいけるっていうのがある程度藤原さんも確立されてるし、多分本とかにも書いてあると思うんですけど、やっぱそういう明確な目的を持つには、特に料理人さんだったりとか、研ぎ師さんっていうのは料理人さんがこうしたいっていうのに、こういう要望に応えていくわけなんで、明確なそのゴールがあるわけじゃないですか。やっぱそこにゴールにたどり着くためには、こういう方がメリットがあるよねっていう、そういうことね。個人的にすごく思うのが、意識は高いのに怠惰であるっていうのが結構僕大事だと思っててめちゃくちゃ意識は高いの、めっちゃ美味しいものを作りたいとか、めちゃくちゃなんかそのね、新しいことに挑戦してとかっていう割に怠惰な人の方が実は最短ルートを探すような気がするんだよね。なんか似たような話で、その IT とかプログラミングやってきた人は結構その傾向があるらしくて、要はプログラミングってサボるためにやる
っていうふうに説明する人もいるんですよ。なるほどね、要は自分でプログラムにすることによって今まで反復してた作業を、まあ、1回ボタンを押したら全部例えば資料を整理してくれたりとかするわけじゃないですか。要はそれを1回作ってしまえば、まあ、あとはサボれるわけなので、だからいかに同じ結果にたどり着くために徹底的に効率よくして手間を省くというか、っていう考えがやっぱすごい大事かな。そこすごい大事で、たまにね、なんだろう、遠回りも苦じゃないんですっていう、はい、なんか近辺で長くやってることがすごく素晴らしいっていうふうに、まあ思ってるのか、そういう素なのか何なのかわからないんだけど、確かにそれが絶対に否定されるものではないと思うんだけど、同じゴールだったらちょっと早い方が良くないっていうふうに、まあ、思ってもらった方がなんか新しいアイデアが出てくるっていうか、それはなんかすごい時間をかけて遠回りする無駄を楽しむっていう、楽しむっていう行為としてはすごい素敵だと思うんですけど、その同じ結果を得るっていう、そのゴールに突き進むっていう意味で考えた時に、そこはこうシュッといけるよねっていうところをわざわざ遠回りしたのを美化しちゃうのは良くないと思います。それをやった方がいいよねって言っちゃうのは良くないと思います。それはそれで楽しむ方法として寄り道していくのも、楽しむのはすごい素敵なことだと思うんですけど、それをさっきの業務とかとごっちゃにしちゃうのが良くなくて、結局パッてできることを余計な時間かけてやってるわけなんで、それがいいってされちゃうと、なんかパッてやってるのがサボってるとか、なんかすっ飛ばしてなんか適当にやってるって見られてもちょっと嫌だなっていうか、こっちは考え抜いた結果この効率いいやり方に達してる。そこが今ちょっとものづくりごっちゃになっちゃってるのも、結局無駄をちょっと美化しちゃってる。それをやることで良くなるっていう言い方が良くなくて、それはやり方としてすごい素敵だと思うんですけど、それが結果につながってるかどうかっていうのはまた別の議論かなっていう。そうだね。だからやっぱりね、料理人さんの本分としてはやっぱり料理を作っていただくことが、美味しいものをね作ってお客様にね提供するっていうのが本分の中で、やっぱり悪く言えば研ぎって大事に思っていただいている方もたくさんいらっしゃるからあれなんだけども、そこにじゃあ1日何時間も使えますかって言ったら、そういうわけにはいかないじゃない、っていう中でやっぱり意識は高く、要するにめっちゃ切れるようにしてとかめちゃくちゃ美味しくなるようにって一生懸命頑張る。でもそれはいかに最短でいかに効率よく、いかに短い時間でそれを達成できるかっていう、そういう意識の努力を、研ぎの中ではやっていただいた方が合理的でいいんじゃないかなとは思う。でそれをなんか藤原さんが書籍とかにまとめてくださってるので、多くの人はやっぱりそこを最短で達成したいのであれば、やっぱりそれはこうやる意味があるのかなと思います。それをやっぱ体系化して、マニュアルじゃないですけど、こういう手順を踏んだら今までやってた方法よりも効率よく正確にたどり着くようになる可能性が高いですよっていうのは提示してくださってるので、それをあえて時間をかけて遠回りしてやって、俺はこれだけ研いだからっていう必要がないよっていうのも一応選択肢として提示してくださってるので、なのでいろんな進み方はあるにしろ、研ぎを勉強にしに来ていただくのも一つだろうし、いろんな研ぎ方はね、いろんな方々が発信してるので、僕のスタンスとしてはさっきの話、やっぱりね、いかに合理的にでも自分が出した味をきちんと出せるかっていう、そこを一番重きに置いてるっていうのがあるかなと。そこら辺はね、間違うっていう言葉はあれかもしれないですけど、趣味性と趣味と業務をごっちゃにしちゃうのが今問題で、その多くの動画が多分そこが分離できてないから、やっぱ趣味で楽しむのか、業務で効率よくそこの結果にたどり着きたいのかっていうところを、分けて話すと、そこで喧嘩も起きないんじゃないかなと思って、なんか天然投資否定してるわけでもないし、別に人造投資が 100% いいってわけでもないし、そこは趣味と仕事のちょっと目的の違いっていうところだけ押さえておけばすごく大事なポイントかなと思うね。だからね、やっぱり理論でありロジカルに、ね、天然と人造もそうだし、やっぱりね、情報だけをちょっとね飲み込みすぎちゃうと、天然がめちゃくちゃいいように、やっぱりね、値段も高いとか、みんなすごくね買ったものをよく言いたいのももちろんわかるから。でそれを愛用してて思ったように研げて美しく研げてすごいだろって言いたいのも俺
昔めちゃくちゃやってたし、でそういうのもよくわかるんだけど、やっぱりそういう情報がたくさんになればなるほど、やっぱりちょっと誤解が生まれ始めてきてしまうっていうのもあるので、まあね、ちょっと一つの参考にしていただいて、自分の中で何をしたいのかっていうのをね、ちょっと明確にした上で、やっぱり腎臓であり、定年であり、ね、で、その取り方であり、いろんなものをやっぱりまた見つめ直していただくといいのかなと思うね。